人へ。先輩、先輩。おう、ミミカ。マジおめでとうございますっす。同じギルドの一員として自分も鼻が高いっすよ。どうやら自分が一番乗りみたいっすね。なんだ、どうした。あのですね、彼で地上最強となった先輩にぶしつけなお願いが。なんかよくわからんが、今日は気分がいいから何でも聞いてやるぞ。あざっす、マジ感謝っす。じゃあ先輩のですね、こだれを頂戴したいと。じゃあわかりました。先輩、自分とセックスしていただきたいんですけど。いや、お前全然何もわかっ。おお、リサ、お前からも何か言ってやってくれ。ミミ、ここはおとなしく引き下がりなさい。この方の子種は私がいただくのですから。お前もか。危ないところでした。あなたの子種を狙ってすでに多くの国々が動き始めていますからね。オーガの女としてそのようなことを許すわけにはいきません。歴史的な流れとして当然、強者の血はオーガに取り込まれるべきなのです。だそりゃ。ルベリア先輩。やあピーター君、待っていたよ。ついにやりました。これで、これできっと。ああ、これほどの結果を出せば頭の固い父上でも婚約を認めてくださるだろう。あとはそう、世継ぎとなる子供を設けるだけだな。確認したいのですが、赤ちゃんってどうやって作るんでしたっけ。またその話かい。世間知らずと私をからかっているんだね。いいかい、子供というのはだね、愛し合う二人が祈りを捧げてコウノトリにキャベツ畑まで運んできてもらう奇跡の産物なんだぞ。その純真さ。やれやれ、大会で勝てたのはいいが、いろいろと問題が。こだね。考えても仕方がない。じゃーん、自分です。抱いてください先輩。うわっ、手抜け。やっと二人きりになれましたね。なんだなんだ。おいおい、裸の女の子を締め出して。マジかよ、クズ野郎だな。くそ。俺と先輩は将来を誓い合った中、こんな裏切り許されるわけがない。そう、俺は絶対にオーガになんか屈したりしない。今なんかおっしゃいました。そんなこと、俺には心に決めた人が。それでも俺は Hey!
ございます、ルベリア先輩。ピーター君、どうしたんだ汗だくじゃないか。これはですね、トレーニング。さすがだな、偉業を成し遂げたというのに慢心せず鍛錬を欠かさないとは。それでこそ私の夫となるにふさわしい。ルベリア先輩、会いに来たのは他でもない。今日ギルド本部に戻ったら父上に婚約の報告をしようと思う。君も賛成してくれるね？もちろんですよ。これはルベリア先輩だけを愛してますからね。ならぬ。しかし父上、絢爛舞踏祭の優勝者であれば娘婿として異論はないと。ピーター君、わしの娘をたぶらかしやって殺してくれる。父上、もしこの話が受け入れられないのであれば、私は父上との縁を切り家を出る覚悟です。バカな、ルベリアがわしの元を去る。これは私自身の意思で決めたことです。折れたな、ピーターグリルよ。やってくれたの、よくもいいよ。というわけで先輩、今夜もまたガツンとコダネをいただきたいんすけど、今からここで一発大丈夫っすか？大丈夫なわけないだろ。はい。うわあ、あの足音はルベリア先輩。ストーン履いている余裕がない。どうすれば。ここだ。ピーター君？先輩。ピーターグリル、ルベリアと話がしたいんだが、その席譲ってくれんかね。それはまずい。これはあまりにも予想外の事態だ。その上、自分が今なぜか下半身が裸であることが露見してしまう。聞こえなかったのかね、ピーター君。どうするべきだ。ここは一体どう答えるのが正解なんだ。それはできません。え、おお、今何と申した？できぬと申したか？それは先輩の隣を譲るつもりはないという私の覚悟の表明だからです。ピーター君。いやー、こいつを。そのような言葉でまたルベリアをたぶらかすつもりか？ダメか。いやー、父上、受け入れられないのであれば父上との縁を切り家を出る覚悟です。不愉快だ。飲み直さねばやってられぬわ。ごまかせた。ピーター君。ありがとう。父上にここまで立ち向かってくれた人は君が初めてだよ。ルベリア先輩。パパ、私ね、大きくなったらパパのお嫁さんになるの。やはり私の夫となるのは君を追って他に。はい。俺の相手も。どうしたんだい、ピーター君？ルベリア先輩しかいません。
ルベリア先輩は俺のことを信用してくれている。なのに